さあ、水門一撃チャレンジいきましょう。夏に近いのでもういるんじゃないかなと思うんですが、ああいい感じ、木が生えてる。こうしてドンピシャいるんじゃないかい、いただいたんじゃないかい、いないか、どこにあるかわかんない。ああいないか。いいね。大丈夫ですか。高いなと思ったけどな。お、食った。よし、乗った。乗ったよ。これはいいんじゃない。これはやった。全然ずれません。全然やったでもなんでもなかった。いやいや、そうか、君か。お、でもがっつり食ったな。ちょっと久しぶり、久々やけど、なんかちょっといい感じです。鶴生さんでした。ありがとうございます。ばっくりいっとるな。ザリガニさんでも鶴生さん。はい、サラダチャンネルです。さて、ちょっと最近来たことないところに行ってみました。どうでしょうか。まずは鍋でやってみましょう。どうでしょうか。まっすぐがちょっとどれかもしれないけど、まあちょっとやってみましょう。なるほど。感じ的には悪くないね。当たったけど、これなんかわからんな。だけどバスちゃうな。なんかやっぱりおったかもね。おっだー、見えたね今ね、食べるのね。見えた見えた。ほっ、いやー、同じに今のちょっとねヒットシーン見えました。見えましたね。見えましたね。出ました。へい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 。ありがとうございます。もはや回収席ズーナマッチ。ありがとうございます。またね。ありがとう。はい、こんにちは。
空田チャンネルでございます。さあ今日もやってまいりました。犬川縛りでいつものところです。うわちょっと雨上がる。おお結構水あるな。いい感じ。さあここは一撃勝負なのでまずはスピナメイト油断せず1投目から来ることを想定してやっていきましょう。おお水いっぱいやな。いるわこれ。シンプル1投目チャンスだよ。純粋してるわ。えっどういったおなんか当たったね。当たったけど何かわからない。ヒットゾーンチャンス。いや水が多い。これは結構チャンスかもよ。おらんかな。もう7月やで。7月やで。7月にもういないかね。結構でも水多いのはいい感じやけどな。水が多いのはいい感じ。いねえなこれな今日は。全然いねえわ。おおびっくりした。どうしましょう。はいサラダチャンネルやってきます。なんかいるな。ちょいと打ちましょう。なんかいるぞ。恋ない。あれ恋だわな。ガスではねえな。やべえ、降ってきた。バスいねえかな。分からんからね。濃いやな。お来た来たよ来たよ来たよ。当たったけど当たっただけやな。コーンって当たっただけ。ちゃいますな。ちゃいましたな。あれがこいっちやな。よいしょ。
おお、バスや。やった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 ぜ。ついに来た。ついに呪いが解けました。やった。さあ、ついに解けました。10年の呪いを回避しました。バッスンです。とうとう10年ぶりにバス釣りました。ちょっとちっちゃいですけどね。やったぜ。ありがとう。さあ、ついに呪いが解けました。半年か、長かったな。あっけないね。あっけなかったな。まあでも結果は出すだから、いい感じですね。まあなんでしょうね、釣れる時ってやっぱりあっけあれって感じですよね。こんなもんなんでしょうね。面白いね。あんな苦労したのに